私、正常眼圧、緑内障に罹患しているのですけれども、このタプロス点が約 0.0015% するので、眼圧を下げて、眼圧をコントロールして緑内障の進行を遅らせるという処方がなされています。あくまで遅らせているだけなので、緑内障は進行しています。今のクリニックにかかってから3度、2ヶ月おきに3度検査をしてますけども、見えない範囲は回を追うごとに増えていっています。タプロス点眼薬、点眼薬するのも苦痛で毎日夜寝る前にするんですけれども、一滴で決まらないんですね。目に入らないんですね。まぶたに流さったり、目尻に流したりで。それでこれすぐなくなって結構高い薬なんですけど、また病院行って処方を線書いてもらって出すると、それだけで3000円ぐらいかかるんですね。嫌になってきます。お金大切に使ってるのに。まあ、なんとか進行を遅らせて、少しでも見えるようになっておきたいと思います。